ライフナビゲーターの桑田和子です。今日もまた少しだけライブ配信をしていきます。いやー、暑いですね。関東とか東海の方でも梅雨明けしたようですけれども、いや、さっきね、ちょっと外に出てきたんですけど、何この夜なのにこの蒸し暑さ。私大阪に住んでるんですけどね、もうとんでもない蒸し暑さで、どうしようこれって感じですよ。ちょっと仰いだりして。皆さんのところはいかがですか？なんかね、本当熱中症とかね、気をつけてくださいね。今日着ぐるみでしたっけ、入って踊ってた方が亡くなったということなんですけれども、最近ヨーロッパの方もすごい暑いみたいで、今週はちょっとマシになるのかもしれないんですけど、この間パリでもう観測史上最高とか、ドイツでも摂氏41.5度とか、なんかすごい気温ですよね。なんかヨーロッパ、パリが42.6度だって。本当にイギリスでも38.1度っていうことで、ヨーロッパの方って基本的に夏割と涼しいところが多いから、あんまりこうエアコンとかないんですよね。私も昔フランスにね、ホームステイに行ったことあるんですけど、ちょうど夏の8月のお盆前後だったんですけど、かなり涼しかったですよね。ちょっとまあ日が当たってるところに出るとまあ暑いなっていうのはあるけど、こうカラッとしてるからそんなにこう湿度がないんで、そんなに暑く感じなくて、日陰に入ったらもうすごい涼しいし。朝とかね、朝晩は本当に寒いぐらいだったんですよね。なんかまあそれが本当にここ何年か結構熱波がヨーロッパの方にも来たりしてるみたいですよね。はい。ということで今日は何の話しようかな。何の話しようかなって、あんまりこうネタがないというか、メルカリがあれですかね、どこでしたっけ、鹿島アントラーズでしたっけ、のオーナーになるんですかね。メルカリがこうオーナーというかなったら、そのメルペイ、え、メルカリでチケットを売ったりとかするんじゃないかみたいな話がありますよね。はい。あと今日のニュースでは、そうそう、私ね、今日のニュースっていうんでもないんですけど、趣味でこう、米中関係とか、日韓関係とかをこうずっとこう見てるんですけれども、そんな中でね、まあ、日本側から見てこういう時系列でこうなってますよねっていうのは表にしてたんですけど、今日はちょっと考え方を変えよう、考え方じゃないな、視点を変えてみようと思って、韓国っていう、視点で、最近今年になってから何が起こってるのか、他の国からどんなことを言われてるのかみたいなのを、エクセルで作ったんですよ。ずっと何月7月何日何、中国からこういうふうに言われたとか、北朝鮮からミサイル北朝鮮がミサイル弾道ミサイル発射したとか、アメリカにこう言ったけどこういうふうに断られたとかね、書いていったら、ちょっとね、本当にね、かわいそうになっちゃうぐらいな感じです。この夏本当に7月とか6月から7月、そうですね、 G20 終わってからですね、特に7月もう明日で7月終わりですけど、この1ヶ月まあ本当に大変でしたよねって感じで、そんな中今日見たのは、サッカーのロナウド選手が韓国での試合に出なかったというので、なんか訴えられるみたいな、2000人ぐらいから訴えられるみたいな記事も出てたりとかして、いやー、ほんとなんかね、あれですよね、こうやっぱりやってくれない視点で、まあ、別に韓国のことじゃなくてね、一人の人でもいいんですけど、やってくれない視点でこういろいろこう言っていって、やってくれて当然でしょみたいなことをずっとずっと言い続けていたりすると、関係性がちょっと変わっていった時に、だんだんやっぱりこう周りの人たちが諦めていくんですよね。諦められてしまうんですよ。なんか普通諦めるって言ったら、なんかこの人に一生懸命言ったけど、やってなんかこうしてほしいって言ったけど、やってくれない
からこの人は諦めるっていうイメージがあると思うんですけど、そういうのと違ってね、なんだろうな、こう、もうこのぐらいの距離にしときましょうっていうふうにして、例えばすごいかまってちゃんの人とか時々いらっしゃるじゃないですか。いらっしゃるっていう言い方もどうかと思いますけど、それで最初のうちはね、やっぱりこう、困ったことになってたりとかすると、なんとかしてあげたいなって優しい人、周りの人たちを思ってやってあげたり、こう相談に乗ってあげたり、話を聞いてあげたりとかするわけですよね。で、アドバイスしてあげたりとかして、でそれで、どうなるのかなって思っていると、結局そのアドバイスとか聞かなかったりとかして、また同じようなことになって、今度また違ったことで、困ったみたいな感じで相談をしてくるとかっていうことがこう繰り返されていくと、最初のうちは親身になっている人たちも、なんかその人のことが嫌いになるとかそういうことではなくて、いい人なんだけど、いいとこもあるし好きなとこもあるんだけど、言っても多分今後も変わらないし、無駄なんだなっていうふうに諦められていってしまうんですね。こういうことって人間関係の中であって、なんかその諦められてる人って諦められていることに気づかなかったりしますね。で、そんなにこうバチバチやり喧嘩になるとかもなく、スーッと人が離れていってしまうっていうことが起きてきて、で、なんでなんだろうって気がついたら周りに人がいないなみたいなことが起こっていって、また別の構ってくれる人が現れて、そこで繰り返すっていうことが起こったりとかします。はい、なんか急にとか、あんまり何も考えてなかったんですけど、今日はちょっとかまってちゃんの話とかになっています。いや、本当暑いですよ。まだ7月でしょ。明日7月終わって8月、皆さんはどっか出かけたりとかされるんでしょうか。もう私はあんまり暑いから外に行きたくない。こうクーラーの効いてる部屋でこもっているか、映画館に行くとか、夜になってから出かけるとか、そんな感じですかね。あ、8月はちょっと京都でランチ会とかあったりしますけど、そんな感じですよ。いや、すいません、今日も緩くてという感じで、またなんか質問ある方あったら、質問でも世間話でもいいんですけど、コメント入れていただいたら見ていきます。いや、8月はね、7月はね、日食月食ってあったでしょ。で、8月はね、新月が3回、新月が2回あるんですよ。新月、確かそうだったと。新月2回と満月1回だったかな。普通はね、月に1回ずつなんですけどね。まだまだ8月も大きく動きますよ。今年いっぱいはいろいろありそう。あと10月も結構大きな動きが、そうやってこう、私年表じゃないけどずっと書いていって、スケジュール的なやつを書いていったら、10月ぐらいにいろいろこう決まっていくものとかが出てくるので、8月にそれが一つ出ていきますね。日韓関係だったら、こう機密情報とか、軍事協定じゃないんだけど、機密情報を交換し合うみたいなやつを1年ごとに更新してるんですけど、それが11月なんですけど、そのやめるんだったら90日前に、どちらかの国が言わないといけないっていうのがあって、それがね、8月の24日だったかなぐらいです。結構もうそこがなくなると、またそこからダダダダダって動いていくかなって感じですね。はい、というわけで今日はこれで終わります。それではまた。